はい、皆さんこんばんは。本日はですね、ウエスタンアームズの V10 ウルトラコンパクトリアルスチールバージョンをご紹介したいと思います。この銃は私のではなく、いつもお借りしているワトさんの銃になります。いつもありがとうございます。私は東京マルイの V10 について保管しており、以前動画にも上げています。私としてはコンパクトな銃は好きなので、V10 ですね、こちらは非常に好きな銃になります。ワトさんがですね、ウエスタンアームズの V10 を購入されたとのことで、今回名前にあるリアルスチールバージョン、この外観やあと東京マルイとの違いなども知りたくてお借りさせていただきました。また内味もですね、どのような違いがあるのかというのも確かめてみたいと思います。手にした印象ですけれども、重量感がありますね。ワットさんの方でカスタムされている部分があるんですけれども、純正品とは違うと思うんですが、測ってみたら 730g 約ありました。私のですね、東京マルイ製 V10 よりですね 160g ほど重量感があります。あとチャンバーの刻印がですね、非常に後ほど紹介しますけれども特徴的で、この墨入れされたような刻印っていうんですかね、焦がされたような感じもあって非常に良い感じがします。あとアウターバレルの先端、これがですねシルバーなのも、アクセントとして非常に特徴的かなというふうに思いました。はい、それでは各部見ていきたいと思います。はい、マズロはですね45口径の形状になります。こちらですねブッシングレスのコーンバレルになりますね。先ほど言った通り、これ先端シルバーで、これ東京マルイ製はこちらなんですが、はい、東京マルイ製はクルーガなので、ここ大きな違いがあります。スライド上部にはですね、こちら2列の穴があって、中にはですねこちらですね、左右5個ずつの計10個のですねポートがあります。東京マルイ製のスライドはですね、この上部とですね下部、これはちょっとざらつきがある表面なんですけれども、ウエスタンアームズ製はですね、上下左右ともですね滑りが良い形状になっています。フロントサイトリアサイトともにですねホワイトドットが入っています。こちらもですね東京マルイ製はですねこの通りホワイトドットは入っていないので、この点もですね違いがあります。リアサイト左側にはですねノバック社の刻印と、こちらパテントナンバーが刻印されています。左側の刻印はこの通りになります。こちらはですね東京マルイ製より刻印自体は細い感じがしますね。はい、こちらは東京マルイです。ちょっと細い感じがします。トリガーは3ホールトリガーです。ウエスタンアームズ製はですねトリガーの下です、こちらにですね調整のネジがありますね。スライドストップレバーはですね左側のみになります。こちらはですね、はい、スチール製になります。セーフティーはですねこの通りコック&ロックで左右にあるアンビタイプになります。こちらは東京マルイ製ですが、東京マルイ製は左側のみですね。ここも違いがあります。グリップはカスタムしており、こちらは宝具製のですねワンピースグリップになっております。グリップスクリューはですね、こちらウエスタンアームズ製はですね六角タイプですね。東京マルイ製はマイナスネジになっていますね。こちらはウエスタンアームズ製のですね純正グリップになります。形状はワンピースグリップですね。ただこちら無刻印の形状になっています。純正グリップにはですね東京マルイ製と同じようにですね、こちらにウェイトが入っているものになります。マガジンキャッチは左側のみになります。グリップ後方にはですね、こちらビーバーテールとですねこのグリップセーフティーがあります。ハンマー付近にはこちら反射防止ですかね、チェックリングが施されています。
右側の刻印はこの通りになります。こちらはですね、純正の東京丸井製とはですね大きく違いますね。マガジンの相談数は19発になります。ウエスタンアームズ製のですね M1911 系のマガジンは使用可能になります。はい、それでは通常分解したいと思います。マガジンは抜いておきます。こちら1911系と同じでですね、こちらにスライドを合わせてですね、こちらを押してスライドストップレバーを抜きます。そうするとスライドとフレームに分解ができます。はい、でこちらでこちらプラグですね。こちらリコイルスプリング一式です。で、前方からはい、アウターバレル一式が取り出せます。こちらアウターバレルは金属製ですね。はい、インナーバレルとは多分バネで接続されているようですね。これ見て分かるとですね、先端にかけて太くなっているコーンバレルですね。ウエスタンアームズ製はですね、ちょっとチャンバーのところ色合い違いますけど、全体的にシルバーの色になってますね。東京丸井製は先端は黒になっています。あとこれはホップ調整がないので固定ホップですね。インナーバレルはですね、これアウターバレルと一緒にシルバーですね。はい、はい、リコイルスプリングガイドともにですねスチール製ですね。あとプラグもはい、スチール製ですね。はい、リコイルスプリングの根元にはこの通りですね、バッファーが入ってる形状ですね。はい、あとこちらスライド、こちら非常に重量感ありますね。ヘビーウェイトですかね。とスライドの先端ですね、ちょっと分かりますかね。ちょっとここら辺とかですね、うっすらと地金が見えた加工をされていて、ちょっと使用感が表現されてるんですね。こちらですね、スライドストップ、この部分はですね、はい、削れ防止のですねパーツがスチールパーツが組み込まれています。はい、機関部はですね、ハンマーと他もですねスチールパーツはないと思われます。全体の感想になりますけれども、手にするとコンパクトなんですけれども、やはり M1911 系ということもあって重量感を感じられます。実射時のリコイルもこの銃の大きさにしてはかなり強く感じました。東京丸井製より若干強く感じます。重いスライドをですねマグナブローバックで動かすということで、この強いリコイルを生み出しているように感じました。あとアウターバレル、あとトリガー、チャンバー、こういったところがですねシルバー色で非常に良いアクセントになっているかなというふうにも思います。またリアルな刻印やチャンバーのですね焦げた感じ、これ見えますかね。ちょっと焦げたようなシルバーになってるんですね。あとスライド先端のですね地金が見えている使用感などですね、見た目も非常にいいと感じました。アウターバレルが金属のためか、スライドリリースする時にもですね非常に良い金属音がします。グリップはですねワトさんカスタムでホーグ製になっていまして、こちらは非常にグリップ力は高いです。あとこれは好みかもしれませんが、私的にはですね外観をもう少し使用感を出してくれた方が嬉しいかなと思います。これは好みだと思います。ウエスタンアームズ製のマガジンは全部そうなのかもしれないですけれども、リップが非常に敏感で、弾の部分を触るとですね弾が放出されるので、マガジン交換の時とかですねちょっと注意が必要です。また何度も言いますけれども、ウエスタンアームズ製はですね付加価値も高いんですけれども、やはりそれなりの値段が求められます。
この金額の納得感はですね、皆さんそれぞれだと思います。はい、東京マルイ製の V10 も非常に良いですが、リアル刻印で使用感のある見た目や重量感ある実写のですね V10 をお望みの方はですね、このウエスタンアームズの V10 はお勧めできる一丁だと思います。はい、それではこの後実写シーンもございますので、よろしければそちらもご覧ください。はい、最後までご視聴ありがとうございました。またお会いする日まで。さようなら。